恋バナスカット、昭和る美人、コンビニで丸々買ってきてよ。スクールカーストの頂点にいるいじりっ子に頼まれ走る毎日。ある日、それが苦でなくなる出来事が。私の名前は森野木の葉。現在高校2年生だ。制服のある街中の中堅高校に通っている。だけど、学校生活は正直な話、楽しくなかった。自分は物心ついた頃からいじられっ子だった。思えばボソボソとした話し方に目が悪いから黒縁メガネ。髪型は重ための前髪で黒髪ボブ。親の遺伝で身長150センチいかなかった。加えて頭も良くなければ運動もできない。自分で言うのもなんだけど典型的な陰キャだと思う。陽キャ女子に憧れるけどなかなか自分を変える勇気が出なかった。高校デビューとともにキャラ変する人もいるけど、私はどうやら気を逃してるみたいで、高2の今も冴えない女子でいた。そんなだから同学年にいるとても頭のいい女子トリオにいじられるんだと思う。3人組のリーダー的存在で、なおかつ学年トップの成績を誇る林さんをはじめとした3人組。毎日私の教室にやってきては、コンビニでいろいろ買ってきてとお願いされ、私は学校近くのコンビニまで走っていた。コノハ、パン買ってきてよ。それも早くね。うちらお腹空いてんだからさ。あ、私赤ペンもお願いしちゃう。私には女の子用品お願い。いろいろ買い物を頼まれた。ぶっちゃけ私のお昼ご飯を食べる時間はお使いのせいでほんのちょっとしかなかった。彼女たちからお金を預かり、急いで買い物に行っていた。正直、嫌々だった。でも、怖くて林さんたちに逆らえなかった。女子の嫌がらせは逆らったりするとひどくなる。そんな気がしていたから。ある日のことだった。嫌だったお使いが楽しみになった。コンビニに行くと、レジにすごくかっこいい男の人がいたんだ。大学生くらいかな。きっと新しいバイトくんなんだと思った。頼まれた雑誌やパンやお菓子をカゴに入れ、レジでお会計をするのが楽しくなった。目を合わせてくれ。これ温めますか？の言葉に舞い上がっている自分がいた。イケメン店員と顔を合わせるようになって1週間後のことだった。なんかあんた楽しそうだけど。今までと違うよね。明らかに足取り軽くコンビニに行ってるよね。林さんたちは私の変化に気がついた。ある日のお昼休み、私はコンビニに入るまで気がつかなかったんだけど、3人に後をつけられていた。レジでお会計をして、かっこいい店員さんとちょっとした世間話をしたのを彼女たちに見られていた。林さんが入り口のところで一番最初にすっとんきょうな声を上げた。嘘、超絶イケメン。しかもあいつ親しげにイケメン店員と喋ってるし。許せなぁ。この日から私はありがたいことに毎日買い物に行かなくて済むようになった。林さんたちは自分の足でコンビニに出向いていた。イケメン店員と頻繁に会えなくなったのは寂しいけど、その代わりお昼休みゆっくりと仲良しの友達まゆ子とお弁当が食べられるようになった。平和になったと思った。だけどその平和もつかの間だった。私の私物がいろいろとなくなったのだ。筆箱や辞書や上履きがどこかに消えた。先生に相談したけど何の解決にもならなかった。そんな矢先のこと、お昼休み林さんが久しぶりに私の教室にやってきた。取り巻き2人はいなくて林さん1人だった。ずかずかと教室に入ってきて言うことには、木の葉、あんた今後あのコンビニに行ったらただじゃ置かないから、もし顔出ししたらもっといじってあげるから。怖い顔だった。私は分かったとうなずいた。林さんが教室から出て行った後、友達のマイコが椅子から立ち上がった。私、コンビニ行ってサンドイッチ買ってくる。コナハ、何か欲しいものある？ノートをお願いしてもいい？うん、いいよ。パタパタとマイコが走って教室から出て行って、30分後の出来事だった。マイコが買い物から戻ってきた。マイクが興奮した様子で頼んでおいたノートより先に手紙みたいなものを私に渡してくれた。
これ、預かってきた。イケメン店員から、君の友達の小柄で、メガネの黒髪ボブの子に渡してほしいって。舞子とはお昼休みに、イケメン店員がいるコンビニに一緒に行ったことが2回ほどあった。手紙には、男の人とは思えない綺麗な字で、こんなことが書かれていた。最近、全然姿見ないから、元気かなって。同じ制服着てる子で、茶髪のロングヘアの子がよく来るんだけど、好きですって言われた。僕は即断ったけど。なんでって、お金を大切に扱う君のことが好きだから。追伸、連絡先。携帯の番号が記されていた。嘘。その日家に帰ってから震える手で固定電話のボタンを押し電話した。もしもし。こんばんは。あ、その声、黒髪ボブ。はい。手紙読んでくれたんだ、ありがとう。続けて。美人な茶髪のロングヘアの子に告られたんだけど、君と同じ高校の小柄なメガネっ子が好きだからって断ったんだ。茶髪のロングヘア、林さんの髪型だった。またこっちから電話するね。これから居酒屋にバイトに行くから。